ロボと川ボと学習性無力感の世界。自己肯定感という言葉が踊る今の時代、自分はモチベーションがないって悩んでいませんか？実はモチベーションが上がらないのはあなたの責任じゃないんです。それってどういうことって思いましたか？今回はアメリカの心理学者マーティン・セリグマン博士が発見した学習性無力感についてお話ししていきましょう。皆さんはじめまして、ナビゲーターのチャトラです。アシスタントのチェリーです。よろしくお願いします。はじめましてですね、チャトラちゃん。どうですか？緊張してますか？はい、めちゃくちゃ緊張してますけど、せっかくナビゲーターを任されたので頑張っていきたいと思います。大丈夫ですか、チャトラちゃん。なんかあまり志望していない滑り止めの会社の面接でうちで頑張る気ありますかと聞かれて、あ、はい頑張りますって心ない頑張りを見せるような感じになってますけど。いや、そんなことはないですって。やる気はあるんですけどね。ただモチベがガーンって上がらないタイプというか。あら、そうなんですね。あんまりモチベが高いって思ったことないんですよね。なんかチャトラちゃん、見た目によらずネガティブですね。でもモチベが上がらないのってチャトラちゃんのせいではないですから気を落とさないで。そうなんですか？それが今回のテーマ、学習性無力感にもつながるんですが、ちょっとその前にモチベーションってそもそも何なのっていうのを簡単にまとめておきましょうか。先生みたいだ。モチベーションの名著ダニエル・ピンク先生のモチベーション 3.0 ではモチベーションを動因と誘因に分けています。何それ、全然わかんない。要するに内から湧き出てくるモチベーションと他人から与えられたモチベーションってことです。いや、それでもわからないんですが。例えばチャトラちゃんは子供の頃声かきとか好きでした？まあ好きだったかな。どっちかっていうと砂場遊びが好きだったけど。ああ、いいですね、砂場遊び。じゃあその砂場遊びってなんで遊んでたんですか？お母さんに遊びなさいって言われました？いや、さすがにそんなことはないでしょう。ですよね。それが動員です。誰にも求められていないのにこれやりたいなっていうのが動員です。まあわかるようでわからないような。じゃあ今度は誘引に行きましょう。チャトラちゃんは学校の成績は良かったですか？こんなところまで来て私は成績の話をされるのか。こういう仕事なら学校の成績は関係ないと思った私がバカだったのか。ちょっとまあその様子だと良くなかったみたいですね。はい。じゃあ学校の先生とか親に次のテスト頑張ったらご褒美あげるよとか言われたことないですか？言われまくりました。あなたがもし国立大学に入ったら好きな車買ってあげるわよって言われました。チャトラちゃん、免許は？持ってません。なんでですか？いえ、そのご褒美が誘引です。ご褒美が出ると聞いたらちょっとはやる気出るんじゃないですか？まあね。でもやる気は上がりきらなかったでしょ？まあ確かに。なんでですか？なんでですかってなんでだろう。車程度じゃ気持ちは動かなかったかな。あんまり車に興味ないし。そこですか？ともかくこの誘引ってモチベを上げるのにも限界がありますし、せっかく自発的にやる気を出している人にご褒美をあげるとかえって逆効果なんですよ。そうなの？例えば絵を描くことが好きな子供を集めて何もご褒美を出さないグループと絵を描いたらご褒美を出すグループに分けたら、ご褒美を出したグループはだんだんと絵への興味を失ったそうです。へえ、そうなんだ。まああくまで事例の一つですけど、言いたいこととしてはモチベーションはほっとかれて自由にしている状態が一番高くて、人が何かをするとかえってモチベーションは下がるっていうことですね。ダメじゃん。そして一番厄介なのが学習性無力感です。学習性無力感の例え話はいろいろあるんですけど、チャトラちゃんは飲みとかマスと犬の中だったらどれが好きですか？
飲みを選ぶ人はいないでしょ。そもそもカマスって何ですか？初めて聞いたよ、カマスなんて。カマスってこういうお魚ですけど。知らないよ。まあその中だったらワンちゃんかな。ワンちゃんでいいですか？この生き物たちで実験をする話です。どんな？まあ大体は電気ショックを与えるような。なら飲みでお願いします。そうですか？じゃあ飲みとコップの話をしますね。あるところに飲みがいました。いてほしくないけど。その飲みをコップに入れ、ガラスの蓋をしました。何これ、ツッコミどころが多すぎる。お空は見えるのに、飲みは高く跳ねようと思ってもガラスの蓋が邪魔で高く飛べません。そのうち飲みは蓋の高さまでしか跳ねなくなりました。ではそのガラスの蓋を外すとどうなるでしょうか？逃げる。いや、それはそうでしょうけど。全力で逃げる。全力ということは？全力ということはダッシュ？それはないでしょう。この飲みさんはどれだけ高く跳ねたかという話なんですけど。ああ、それならやっぱ飲みらしくできるだけ高くとはならないというのがこの飲みのコップの話です。飲みさんはガラスの蓋がなくなってもその高さまでしか跳ねなくなりましたとさ。おしまい。ちょっと待って、どういうこと？つまりもともと高く跳ねる気持ちも能力もあっても何かで蓋がされてしまえばそこまでしか跳ねなくなるって話ですね。はあ。これはまあ例え話みたいなもので本当にこういうことをした人がいたのかは分かりません。ここで出てくる飲みは人を、そして蓋はその人のやる気を奪うものを表しています。どういうこと？例えばチャトラちゃんは君には任せられない、いつもダメだね、能力がないね、はあ、いつもこんな。何ですか？その人の気持ちをえぐるような言葉集は。これがガラスの蓋ですよ。こういう言葉を言われ続けたらなかなかやる気なんて上がらないですよね。ああ、私がそうかも。やっぱね、先生とかが言うんですよね。なんか中学校の頃行ってた塾がスパルタで、そんなことを言われまくったな。そしていつの頃からかやる気がね、それが学習性無力感です。飲みでもかますでもワンちゃんでも限界を作られてそこが限界と学んでしまうと、もともと気持ちがあったり能力があったりしてもその限界を超えようとはしないんですね。って聞いてます？聞いてますけど、もう無理なんでしょ、私のモチベ。そっか、私は跳ねないのみだったのか。いつの頃からか気づいてたんだ。シャトラちゃん、人に寄生して生きていくしかないのに寄生する力もない。どうしようもない存在なんだ。ちょっといきなり浸らないでください。大丈夫ですよ。方法はあります。ほんと。この飲みのお話、実は続きがあるんです。跳ねなくなった飲みですが、あることをしたらまた元気に飛び跳ねるようになりました。どうやったと思います？電気ショックを与えた。実験の話引きずらないでください。跳ねなくなった飲みくんですが、元気に跳ねている飲みたちの集団に入れるとまた元気に跳ね回るようになりましたとさ。おしまい。それはそれで困るけどな。ま、これも例え話ですよ。つまり学習性無力感でやる気をなくしてもやる気のある集団に入ると飛べていた時の気持ちを取り戻すかもしれませんよ。なるほど。あと仕事に裁量を持たせてもらうのもいいですね。裁量？つまり自分で考えてできる仕事を増やすということですね。言われたことばかりしているとそれがガラスの蓋になってしまうんです。しちまち人間ってやつ？まあそんな感じですね。例えばスマーターファスターベターという本では、学習性無力感が蔓延していた軍隊で掃除の仕方に裁量を与えることで軍人さんのやる気を元に戻したという話もありますよ。
そんなことでいいんだ。あ、でも思い当たることがあって、私はこのチャンネルつくしさんに呼ばれてきたんだけど、つくしさんってびっくりするほど本読んで仕事してるんですよね。まああの人は向上心がバグってますから。楽しそうでいいなって思ったんですけど、私にとってつくしさんが跳ねてるのみなのかな。それ本人の前では言わない方がいいと思いますよ。でもそうやって頑張っている人を見習うことはいいことですね。だよね。でさ、動画を作る話になって、あ、じゃあテーマ決めて本読んで構成とかも考えてねって言われて、それでちょっと憂鬱だったんだけど、今思えばそれって裁量を持たせてくれてたのかな。それはやりがい搾取というんじゃ。いえいえ、こっちの話。あら、もういい時間ですね。初回にしては上出来じゃないですか。イエイ。じゃあ今回の動画はここまでってことで、ご視聴ありがとうございました。いいねしてコメントしてシェアしてね。全部載せですね。